はい、今日は、ルルルンプレシャスレッド、32枚入り1620円こちらのご紹介です。ルルルンさんが何かと言いますと、フェイスマスク専門のブランドさんになります。でフェイスマスク専門なんですが非常にリーズナブルなお値段が特徴でして、コンビニ等にも、置いてあります。興味のある方一度覗いてみてください。ルルルンさんいろんな種類あります。でこちらはですねエイジングケアマスクという形で、最近発売されたものになります。1箱に、濃密化粧水 350ml に32枚の、マスクが浸っているといった仕様になります。こちらですね。で、ちょっと成分の方を見ますと、こちらに書いてあるんですが見えないと思うのでちょっと軽く簡単に説明いたしますと、界面活性剤もちろん入っております。入っておるんですが、これ1個ですしそんな気にならない成分です。非常にシンプル成分ですんでね、あの敏感肌さんとかお肌の弱い方でも、試されてみたらいいのではと思います。それぐらいシンプル成分です。でですね、これどのように出すかと言いますと、 CM でもやってるんですが、まあここ開けますね。で開けてですね、このように1枚ティッシュを取り出すように出します。でこんな風に、折りたたまれておりますので、これを、このように開けます。開けるというか広げますね、広げますよ。はいよ、はい、広がりました。すみません手際が悪くて、はい、こんな風なマスクになっております。こんな感じですね。ちょっと薄めのシートかなという感じですが、リーズナブルなお値段ですんで、十分かと思います。またですね、個人的にはこれ あまりひたひた系になりますと私液だれしてくるのが非常に嫌いなんですが、さすがルルルンさん、これ使用していても液だれとありません。私個人としては非常に使いやすいマスクであると思いました。でまあこちらのこのルルルンさんの書いてある通りですね、もうこれは化粧水代わりに使うんだよみたいにこちらに書いてあります。非常にいいなと思いました。ですので今日も、私朝の洗顔後化粧水使わずにこれを貼り付けておりました。非常に、いい感じでしたね。ピリピリといった刺激もありませんし、お肌に何の問題もなく使えました。私が使えたので大概の方では大概の方がいけるのではと思います。で、今日は、ルルルンのプレシャスレッドエイジングケア専門のマスクのご紹介でした。また詳しい詳細はブログの方覗かれに来てやってください。